早速質問なのですが、なんだい、前野さんは相変わらず一級入魂ですか？何の話をしてるの？あ、そうよね。何の話をしてる。鈴木さんはシングルスの回数に変化は出てきましたかと。以前はマックス12回と言ってましたけど、どうでしょうかっていうの。いや、もうやっぱね、回数は減るよ。減るよっていうか、年齢を重ねるとね、何の話かわからない。減る。何の話をしてるんだこれは。いきなり、うん、まあまあまあ、なんで最初のメールをこういうのにぶっこんでくんの。いや、一級入魂かどうかって話。一級入魂だよ俺は。一級入魂、生涯一級入魂だよ。ああ、もうそういうので、うん、ガッと出して。一級入魂だよ。そうだ、ガッといくわけだ。ガッと出して、ガッと出すよ。よいしょっつって。よいしょですよ。お気に入りのネタは何ですか？ん、何でかな。最近のお気に入りのネタは何ですか？相変わらず素人かな。いいよね。何の話をしてる。いいよね。俺もね、あんま見ないけどね、うん、まあ俺もね、ほんとね、4年間のところでね、外部ハードディスクを買わないともう収まりきらないぐらいにいろんなものが溜まってしまって。はい、じゃあ次のメールを読みたいと思います。はい、ラジオネームおっちゃまさんからいただきました。ありがとうございます。前野さん、鈴木さん、こんにちは。こんにちは。こんにちは。おかえりなさい。おかえりな。ただいま。4年前の放送で鈴木さんのパソコンの中にはワーホーな画像でいっぱいだと言っていましたけど、うんうん、あれからコレクションは増えましたか？増えた増えた。最近のお気に入りがあったら教えてください。最近ね、やっぱね、現実でやっちゃダメだから、現実でやっちゃダメなことっていうのをああいうファンタジーの中でこう補うっていうのが俺のこう、なんだろう、こうやり方、心情なんですよ。だからこう別に2次元だろうが3次元だろうが構わず俺は節操なく行くんだけど。そうですか。そういう中に行くんだったらね、結構最近ね、あの2次元系だとやっぱね、こう現実に絶対ないっていう職種系はやっぱテンション上がるよね。まあ、なかなか最近ね、こういろいろな規制が入っててね、こうね、いい職種は見つからないんだけど、グッとくる職種があった時はね、ほんとね、いい感じにね、職種たちがね、絡まれてくるんだよね。そう、あれは嬉しいよね。嬉しいですか。そうそう、あれはいいです、まあ、そこまで僕はまだ開眼してない。あとはね、リアル系のやつだとやっぱそうだね、素人系はやっぱいいよね。まあそうですね、すごくいいよ。そうですね、あれものすごくいい、うんうんうん、あとはなんかこう、俺ね、最近こう OL さんのやっぱ制服っていうのものすごく好きみたいで。なるほど。制服系はね、まあ、制服はいいですよね。そう、多いから。わかりますよ、そこは。そうそうそう、だから美人社員が脱いだみたいなやつをよく見てるから、はい、なるほど、そうだそうですよ。はい、うん、ありがとうございます。次行こうか。はい、行こう行こう。